にはもうあったかい。だってもう郵便貨車を引いて、トーマスは小さいけど、もう思いっきり走りたいすごく元気で、たっぷり遊んでいってね。みんなと久しぶりの日本のみんなまだ見てる。あったかい。またね。バイバイ、またね。